どこやったっけ。この間な、35勝手元やな、いいなってことやな、今度優勝したもんとか、3位までのやつが、あれするからね、まあ、要素に言ってくれるから、帰る。すみません、ここになる場所、どこが池の。センターとかがある。分からなかったら言ってください、それ見せてくれたら、こちらが。どちらなんですか。一人でよかったですね。はい。全部入れて。こっちもついたから。どうでした？間違う。つけてないよ。パパこれ持ってな。あ、お
なんでもはい。